はい、9月15日、まだ、堀田湯の滝にいます。この焚き火、今日はちょっと趣向を凝らしてこんな感じでいいでしょうですね。いや、これ考えた人はなかなかだと思いますね。ちょっと茶道で使う炭の菊炭に近いですね。なかなか綺麗です。これでホットウイスキー飲みながら今夜も過ごします。今日は拓郎ちゃんです。